大阪王将、仙台中田店の厨房に、ナメクジが侵入するなど、ガバガバな衛生環境で、料理を作っていたことが発覚し、問題になっている件について、地上波でも取り上げられたため、現在かなり話題になっています。会社側はまだ会見をしていませんが、さすがに地上波で取り上げられた以上は、このまま逃げ切るのは不可能でしょう。大阪王将の元従業員が、何度も会社側に改善を促したにもかかわらず、ほぼ無視されたことから、今回の告発に至ったそうです。ネットで告発した理由については、国の機関を通すと、自分のメッセージを直接発信できないから、やはり直接発信できるネットの方がいいと思った、と配信で話していました。ちなみにこの告発者は、元から YouTube で動画投稿をされていて、私は騒動前に1本だけ見たことがあります。ゲートルーラーのスターターデッキを開封して、ブチギレるという趣旨の動画でした。その動画の投稿者が告発者だと分かった時、さすがに笑ってしまいました。で、その告発の内容が、本当にひどいです。想像を絶する衛生環境ですね。告発者の主張を一部紹介しますと、ワクチン接種などをしていない、不潔な野良猫を店の外で飼育していた、従業員が猫を抱っこしたり、触ったりしていた、厨房にナメクジがいて、気持ち悪くなって店長に報告したら、店長はザルにもいるから気をつけて、と返信があった、サイコパスかな、ナメクジの他にも、ゴキブリやコバエなどが、駆除が追いつかない勢いで発生していた、上に報告してもほとんど改善されなかった、コロナ対策をしているということだったが、換気扇を回していなかった、そのせいで部屋が油まみれで、壁も床も汚かった、チャーシューがなくなりました、とバイトの子が店長を呼ぶと、店長はそうなんだと言って、そのまま帰った。この店長、レイヤよりサイコパスだろ。中田店だけではなく他の店舗もやばい。むしろ中田店より汚い店舗もある。ウジが大量発生して水が白くなっていた。豆腐や生肉、卵などは用冷蔵なのだが、常温で一日中保管していることもあった。そういう食材を平気で使って、客に出していた。ナメクジが張っていた鍋で、卵を割って、その卵を半生で提供し続けていた。店長はベトナム人の従業員を気に入っていて、ベトナム人が勝手に店からいなくなっても、もうしょうがないなぁ、という感じで全く怒らない。そのせいでベトナム人がやりたい放題やっていた。給付金を不正受給していた。給付金によって人件費を、実質的にゼロに抑えていて、それが状態化していた。パソコンにはタイムカードの記録が2種類あり、本当の勤務時間を記録したものと、役所に提出する用の捏造データがあった。これらのことを含めて、会社側に連絡をしたが、結局何も変わらなかった。本来なら本部が作ったスープを、卵スープとして提供しなければならないのに、素人が適当に作った料理を大阪王将の料理、として提供していた。本来はチャーハンを作る際、調味液で味付けしなければならないのに、味の素で代用したり、玉ねぎでチャーハンペーストをかさ増ししたりしていた。休憩中も外に出るな、電話番しろ、事務仕事やってなどと言われた。さらに、保健所が調査に来る前に、必死で店を掃除していたことも、明らかになっています。明らかに隠蔽工作してて草、最初からやっとけよ。告発者によると、店長と 5M 商事は、告発者の言っていることは全て嘘として、告発者に全責任を押し付けているそうです。告発者は差し違えてでも、5M 商事を破壊するらしいので、今後どうなるか注目です。暴露の量があまりにも膨大で、ドン引きする内容が多いです。今までの暴露を一旦まとめて、整理する必要があると感じました。厨房にゴキブリが出たという話はたまに聞きますが、厨房にナメクジはちょっとあまり聞かないですね。こんなの聞くと大阪王将に行けませんよ。何年も行ってないけど。おい、5M 商事、早く説明してくださいよ。一体どういうことなんですかこれは。5M 商事の説明をお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。